将棋ウォーズ10分切れ負けやっていきたいと思います。よろしくお願いします。今日はちょっとやりたいことがあります。さあ、ちょっとね、オリジナルの囲いをちょっと昨日何気に発見してしまったのでやってみたいと思います。端はまあ受けなくていいかな。あ、そうだ、忘れてた。ここをね、36まで上げておかないと疲れたらできないんでね。こうやって居飛車穴熊なんですが、ここまで上がっておきますか。もうちょっとで完成ですね。桂馬取られるとちょっと厄介なんですが、そしてああなるほど、これはこっちで取らない。ダイヤモンドアナグマですね。まあもちろんエフェクトは出ないんですが、あ、そうか、どうしよう、これは困りましたか。うん、早速ダイヤモンドアナグマが一瞬で崩壊するっていうね。あ、そこも取ってくんのか、これ取ってこないんだね。これはでも交換していきますか。なんせ硬いんでね。桂馬飛んで好き。マジっすか、これ。これは取りますよね。何もないですよね。飛車回り打って、なるほど。角打って、うい、あ、そっちか。できな、ふんどしの桂。まあ、下がっておいて、あ、これは助からないのか、銀が。いや、そんなこともないけど、桂馬、ま、そしたら桂馬が助からないのか。
7分。まあいいや、まあ、この場合桂馬を取りますかね。まあガチガチにしておいて、押しておかないとちょっと、あ、やばい、金打たれる、金打たれるよね。何やってんだ俺。金で追い払って取ってるんですよね。もう1枚足していく感じですか。うまく切るんですかもうこれ。うまく切って飛車取って、斜めがないんで大丈夫ですよね。あ、取られた。今取られた。もうちょっと
金打って強者ですね。あ、金でもいいのか。あ、強者で、ありがとうございました。厳しい戦いをよく乗り切ったな。なんとかダイヤモンドアナグマが完成したところで、まあ一瞬で崩壊しましたけど、まあよかったです。ありがとうございました。